てかさ、GTA のさ、新しい11月11日にさ、来るリメイク？リメイクってか、リマスターのやつ。なんだっけ、3なんたら。なんか、3作品、来るらしいんだけど、リマスター。あ、サンアンドレアス。さ、来るらしいんだけどさ、まさかのさ、あのスイッチにも来るらしくてさ、顎外れるかと思ったんだけど、あんな重いゲームがスイッチに来るなと思って、すげーみたいな。スイッチに来るらしいよ。わーおと思ってびっくりしちゃった。 PS4 のゲームとかできんのかな。サンアンドレアス、神ゲーなんだ。そうなんだ。やりたいなと思うんだよね。DS でもあったんだ。そうなんだ。PS2 に出てたやつだから大丈夫なの。おへぇ。楽しみ。サンアンドレアスはロスサントスが舞台。楽しみ。やりたいですね。GTA。マジで。5しかやったことないんで、未だに。楽しみです。GTA5 にサンアンドレアスのキャラ一瞬出る。あ、マジでそうなんだ。主人公サイコパスやで。めっちゃ楽しみじゃん、そんなん。サイコパスの方が GTA はいいからな。やっぱトレバーみたいなやつがね、最高なんだ。サンドのやつマップが一番広い。え？マジ？そうなの？知らんかった。5よりもってこと？そんなことないよね、でもさすがに。トレバーはね、でもサイコパスだなって最初思ったけど、蓋開けてみればね、めっちゃ純粋ないいやつなんだよ。トレバーは。なんかトレバー大好きだもんね。